JR 四国の先月の定期券を除く鉄道収入はおよそ14億2600万円で、去年3月以降では最も高くなりました。 JR 四国の西牧嗣弘社長はその要因として、コロナの新規感染者数の減少と先月始まった四国デスティネーションキャンペーンの効果を挙げました。 JR 四国は来月末までのキャンペーン期間中、観光列車の運行本数を増やしたり、観光地のライトアップを行ったりします。増収政策として一番 DC がはっきりしているものですからね、当然それにもう全量を挙げるということに尽きると思います。